はい、じゃあ始まりました、ハイチのダラダラジオ第95回でございます。で、今回のテーマが講演会まであと3日で、そして人と人とのつながり、もう1個が大切なことはと、こんな感じで喋っていこうと思います。で、前回勉強サプリにね参加した理由を話したんですが、まあ、今回その時もちょっとね話をしたけど、あと3日で人生初めての講演会、そして自分の夢だった講演会、そして今年の目標だった講演会ということで、あと3日で、新潟県の中学校で講演会をしてきます。思った以上にまだ緊張してないです。はい、緊張してないんですけど、今回はそういったところに関するなんつうかな、まあ、気持ちをダラダラと話す感じ、あとはその講演会にここまで至るどういう経緯で至ったのかみたいなとこと、その中で感じていることというのを話していく会になりますので、まあそんな長くならないと思うんですけど、もしよかったらねお付き合いください。で、まず今日が7月12日なので、あと3日後ね15日に、もうね、まあ、名前以前に出してるんで大丈夫かと思うんですが、新潟県の三和中学校というね中学校で講演会をさせていただきます。で、全校生徒とあと保護者の方、まあ参加していただく保護者の方の前で話してくるんですけども、さっきも言ったようにね、まだ大丈夫、緊張は。けど、自分すごい緊張するタイプ で、今までの人生、30年間生きてきて、まあ、多分そうだろうなと思ってるのは、おそらく前日がね、大変なことになってる。あと、多分行きの新幹線。で、なんか物事が始まってしまうと、意外と開き直ってしまうタイプなのね。始まっちゃうとね、意外と緊張しないんですけど、そこの直前までは、やべえどうしよう、やべえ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 っていうタイプなので、多分前日とかやばいね、きっとね。うん。で、まあ一応ね、話すテーマとかも決まってて、こう話す内容ももう一応考えてあるんですけど、まあうまく話せるかなとかさ、失敗したらどうしようとか、あとはまあ大事な時間もらってるからね、先生の時間も、まあ、生徒の時間も、あとは保護者のね、皆様の時間も奪ってるわけだから、ちょっとでも有益なものにしたいよね。聞いていただいた方が、まあ、聞いてよかったなってちょっとでも思ってもらえたらなと思うんだよね。で、それを考えれば考えるほど失敗したらどうしようっていうところにちょっと考えがいってしまうんですけど、でもそのね、一番下の大切なことはって書いてあるでしょ、そこを忘れないようにしようって今すごい自分で意識してモチベーションを保つというか、そうやって思ってるんですけど、何かって大切なことってまずは自分が一番楽しむことなんだよね。で、これは、まあ、俺の YouTube の活動もそうですし、いろんなこと、すべてのことがそうだと思うんですけど、自分好きな言葉に、まあ、楽しんだもの勝ちみたいな、いうね、言葉が好きなんですけど、やっぱりどんなめんどくさいこととか、例えば辛いこととか、自分が苦手なことだとしても、どうやって楽しむかなっていうのを結構意識して考えるタイプの人間なのね、俺は。だから、まあ、今までね、こう、塾講師やってた時とか、その前は違う仕事もしてたんですけど、こう仕事って辛いことたくさんあるんですよ。やりたくないことたくさんある。でも、どうせやんなきゃいけないんだったら、楽しんだ方がいいよねっていう。で、今回の講演会に関してはどうせとかじゃないよ。自分がやりたくて、もう絶望してたことだから。で、それを、その三和中学校のある先生が自分のね、まあ、叶えてくれて、こうやって声をかけてくれたからさ、すげえ楽しみなんですよ。でも楽しみがゆえに、やっぱり失敗したらどうしようっていうところの不安もやっぱり付きまとうわけなんだよね。そう。だけど、やっぱり楽しまなきゃと思うんだよね。こう、気を張って、どうしよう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 って、うまくいくな、失敗したら失敗したらって思っちゃうんだけど、失敗したらしたらで、それをうまく笑いに変えるというか、ね、その、なんだろうな。例えば、結構長い時間話すんですけど、ずっと集中力って持たないからさ、その、まあ、ブレイクタイムじゃないけど、ちょっとこう、みんなが気を抜く瞬間にしているとか、そうやって繋げてみたりとか、もしかしたら話そうと思ったことがぶっ飛ぶかもしれない。ね。そう。俺、大学受験の時に一回頭の中全部ぶっ飛んだことがあるんで、で、試験に入試に落ちたことがある。あるんですけど、そういったことがまた起こるかもしれない。けど、それさえも楽しめたらいいよね。っていうふうに思ってる、今は。だから、多分来週のダラダラジオは、もうね、講演会が終わって、まあ、終わって上の話と、あとは夏休み直前なので、夏休みの過ごし方というか、そういうのもね、話していこうとは思ってるんだけど、だから、まあ、次回の時にどんなテンションで俺が喋ってるかわからない、このダラダラジオをね。けど、まあ、自信があるって言ったらおかしいね。自信はないよ。自信はないんだけど、でも、なんとかなるっていう気はしてる。そう。それは今まで30年間自分が生きてきた中で培ってきたものもきっとあるし、うん。
なんかうまく言えないけど、根拠のない自信なのかな、うまく言えないけどね、なんかがあって、まあなんとかするよ、なんとかなるよっていう、そうっていう感じで行ってきます。とにかくなんだろうな、この講演会に関して嫌だなとかネガティブな感情は1ミリもないので、そう不安っていうのはネガティブじゃないと思ってるからね、そう、うまくしたいって、でちゃんとしたいっていう、その前向きな気持ちの裏返しで出てくるものだから、それはネガティブじゃないよね。うん、だからこう、まあ、楽しんでくる、ひとまずで、もう一個の人と人とのつながりなんですけど、まあ、これは今回ね、この講演会の話に至った過程にもつながるんだけど、実はこの三和中学校はですね、ちょっとまあお名前出さないですけど、ある先生が、去年一回話をいただいたと、話をメールをいただいたんですね。でこれは講演会の話ではなくって、自分の YouTube のその動画を、学校の例えば放課後のその受験生の授業、それかが、なんだろうな、普通の授業じゃなくって、まあ、残って授業するときとかに使っていいですかみたいな話をいただいたんです。だから学校の中で、自分の YouTube の授業を使っていいですかって話で、自分そういうのをちゃんと連絡いただいた方には基本的に断ることはないので、お金を絡めてしまったら断りますけど、たまにそういう方もいらっしゃるんでね。でもそういうわけじゃないからさ、でもちろんね、快諾して、あ、全然大丈夫ですよってね、使ってくださいっていう感じで、でそこからその先生との何だろう、付き合いというかが始まって、でその先生はですね、すごい自分のダラダラジオとか授業を見ていただいてて、自分が前ね、本にインタビューが載ったことがあるんですけど、結構ロングインタビューが、でそれもね、ちゃんと本買っていただいて読んでくださって、それもだから、ね、めちゃくちゃ俺のこと詳しいんです本当恥ずかしいぐらい、本当に嬉しいですよね、そういうので。その2015年の目標を立てた時に、その講演会とかイベントへの参加っていう目標をね、今回1個掲げてるんですけど、それはね、確かそこの三和中学校の生徒さんに聞いたのかな、確か。でそれをまあ生徒さんに聞いたか、ちょっと自分でね、ご自身で見たかわからないんですけど、それでこうそれを見たんですけどって、もしうちの学校でお願いしたら来ていただけますかって言っていただいたので、いいんですかっていう感じで、まあいろいろ打ち合わせというか、まあ、直接まだお会いしたことはないんですけど、こうメールのやり取りの中で打ち合わせをして、でいざ3日後にね、本番という風になりました。そうだからね、そういうつながりってすごい大事だなと思う。特に社会人になってからはすごく思うよね。こう自分は友達が少ないってね、再三言ってますけど、まあ、本当に少ないわけですよ、友達が。でも友達ではないけど、仲間というか、仲間って言い方おかしいね、年上の方に仲間って言ったら失礼ですけど、まあ、同じ思いを持った、同じ方向を向いた方っていうのはたくさん出会うことができて、そうで今に至ってるのかなと。多分勉強サプリに参加できたのも、まあ、ある一種ね、人と人とのつながりやったと思うし、で実際ね、これまだ、詳しくは言えないんですけど、またちょっとね、終わったりとか公言できるようになったら話しますが、その三和中学校の先生がきっかけのつながりで、またちょっと一つですね、まあ、仕事というか、あることができることになったので、まあ、ちょっとこれ詳しく分かったらまたお話しします。だからそういった感じでね、つながりってやっぱ大事だなと思う。うん。けどよく俺、塾講師の時から生徒に言ってたんだけど、付き合う人は選べよっていう、話をよくしていて、自分、もともとさ、中学校の時にすごい人に嫌われてたから、あまり嫌われることっていうのにそこまで怖くはないのね。嫌だよ。できれば好かれてたいけど。でも100人いて、100人に好かれるって無理じゃん。そう。だから、こうまあ、嫌う人がいればね、まあ、好きになってくれる人もいると、いてくればいいと思ってるんだけど、と人ってたくさん出会うでしょ、人生生きてれば。何十人、何百人、何千人、まあ、何千人行くかな、人によっては行くと思うけどね。出会って全員と同じように付き合うのって無理なんだよね。とやっぱり自分と馬が合う人、馬が合わない人っているわけだから。で例えば仕事とか、どうしても付き合わなきゃいけない、ね、反りの合わない、その歩調というか波長かが合わない人でも付き合わなきゃいけないところにもあるけどさ、でも自分のモチベーションが下がるとか、そういった人はできる限り付き合わない方がいい。うん。別にその人と付き合わなくなったからって人生終わるわけじゃないしね。そうだから、多分中高生のみんなからすると、そんなね、まだ出会う人がめちゃくちゃ多いわけじゃないし、そう学校の中とか地域の中だけでしょ、基本的には。だからなかなかね、そう友達を選んで、この人とは付き合わねえ、
こいつは付き合うとか、まあ、難しい話だとは思うんだけど、でもこの先付き合う人は選ぶ必要があるんだなっていうのはちょっと覚えておくといいのかなと個人的には思ってます。で、そして付き合うと決めた人は基本的に裏切られたりとかなんかおかしいなってこともあるんだよ。それは人と人だからさ、全部が合うわけじゃないからね。でも自分が信じるって決めた人はとことん信じたらいいよ、うん、それが最終的に裏切られることになったとしても。俺もそういうことあるけどね、そう信じるって決めてうわみたいなあったけど、でもそれはそれで勉強になる。そう、見方によってはそれさえもポジティブに考えられるからね。なんで、まあそんな感じで思っております。ちょっと話がそれましたけど、ひとまず講演会ね、まずは楽しんでくること、うん、笑顔で帰ってくること、そして、その場に来てくれた、ね、保護者の方、そして先生、そして生徒のみんながちょっとでもね頑張ろうってやってみようかなって思ってもらえる講演会にしてきます。はい、以上ですでは今回はハイチのダラダラジオ第95回、テーマ講演会まであと3日という感じで喋らせていただきました。今回もねここまで聞いていただいて本当にありがとうございました。で、次回はさっきも言ったように、まあ、講演会が終わったんでその話と、あとは夏休みこういう風に勉強していった方がいいよとか、そういった話をちょっとしようと思いますので、もしよかったらねそっちの方も聞いてみてください。では今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。